ゴーケンチャンネル。ゴーケンチャンネル渡辺健吾です。今日はGoPro Hero 10を買いまして初撮りです。で、どこに行ってるかというと、昨日の夜分かったんですけど、このミニのテールランプが電気がついてないのが分かり、これは整備不良になるなと思い、今、オートメカニック木山さんの方へ向かってます。今日もめっちゃいい天気です。ちょっと暑いけど。もう10月だというのに日中は暑い。今日もこれ30度近くあるんじゃないかな。岡山市の市役所通りっていうかな、これ。この GoPro の車載位置なかなかどうかフェンダーのライトの明かりが映って良いのではないでしょうかね。まあ帰って見てみんのよわからんけど、いやーだんだん車内暑くなってきました。ちょっと日焼け止めは塗ってきたけど、結構振動でブレてますけど、どうですかね。ハイパースムースってやつ。ハイパースムースやって全部やってますけど、旭川の堤防です。岡山県三大河川。前も同じこと言ったと思うけど、予定よりめちゃくちゃ早く着きすぎた。冬休み中かな、もしかして。
外しました。今日木山さんのとこに寄らせてもらった理由は、このライト点灯時にレールがつかないと中のメーターもつかない。直さないと警察に整備不良切られます。どうやらヒューズが1個飛んでたようです。いや、問題はなんで飛んだかっていう話ですね。ああ、そうか。まだなんで飛んだかを解明しとかんとまだ同じ症状になるっていう。そういうことです。地域飛んだろ僕は後ろ見とけやん。ね。マンションに帰ってきました。結局そのテールランプとかがつかないけんすぐ分からず、ヒューズとかも変えてくれたんですけど、原因不明で、コードを1個ずつ全部見ていくということで、僕のミニちゃんまた入院です。なので台車の軽4で帰ってきました。この動画だからもうこれで、次はそのミニが、治ってきた動画でも撮りたいと思います。結局なんか GoPro Hero 10の試し撮りだけみたいになりましたけど、この動画がよろしければいいねボタン、チャンネル登録してくれたら嬉しいです。ではまた。